It was at a study seminar in Hammamet City in July 2018. It was about 15 minutes or so after it started. Two dazzling golden spheres came down from the ceiling and disappeared on my left shoulder. Then it was about an hour and a half after that. Two red spheres are said to have flown around my body. As mentioned here above, a total of four people witnessed them. 2018年7月、浜松市での勉強会のことです。始まって15分くらい経った時のことです。天井から2つの眩しいばかりの黄金色の球体が降りてきて、私の左肩の上で消えたと言います。またそれから約1時間半経った時のこと、2つの赤い球体が私の体の周辺を飛び回ったと言います。以上、延べ4人の方がそれを目撃しました。The following month, in October 2018, it was as a study seminar in Atami City. This time, it was just before the study session was over. A white, hazy object appeared, slowly moving from left to right and then right to left on the whiteboard, down along the wall, moving across the floor, and then to me. It is said that it disappeared at my feet. Two people witnessed it. I had them testify separately, but the content of the testimony was exactly the same.翌月の2018年8月、熱海市での勉強会のことです。今度は勉強会が終わる直前のことでした。白いもやもやとした物体が一つ現れ、ホワイトボードの上を左から右へ、右から左へとゆっくりと移動し、壁に沿って下へ降り、床を這うようにして移動し、私の足のところで消えたと言います。二人の人がそれを目撃しました。別々に証言してもらいましたが、証言の内容は全く同じでした。The following year, April 2019, it was when I was holding a study seminar at the hall in front of JR station in Gift City.There were two people who separately saw the golden flash lights. A man saw something that was hazy like a transparent human being. Another lady saw a black triangular object hovering in a corner of the room. And my wife there saw a golden light crossing over the whiteboard. It is said that the light was just dazzling. Some of them were shot at videos on the iPhone. 翌年2019年4月のことです。岐阜市 JR 駅前の会館で勉強会を開いていた時のことです。黄金色のフラッシュ光を見た人が別々に2人いました。透明人間のようなもやもやしたものを見た人もいました。ある人は三角形の黒い物体が部屋の隅に停止しているのを見た人もいました。また黄金色の光がホワイトボードの上を横切るのを見た人もいました。眩しいばかりの光だったといいます。その一部は iPhone に動画として撮影されていました。 And it was September 2019. Just before the end of the study seminar, 7 to 8 people witnessed
green mysterious lights flying around my eyes. At the same time, two people witnessed a donut-shaped green object hovering to the left and right of me. そして2019年9月のことです。勉強会が終わる直前ですが、私の目の周辺で緑色の怪光が飛び回るのを7、8人の人たちによって目撃されました。さらに同じ時刻にドーナツ型の緑の物体が私の左右でホバリングしているのを目撃した人が2人いました。 And the next month, October 2019, at a study seminar in Yokohama, 7 to 8 people witnessed a strange object crossing outside the window of a room on the fifth floor. We understood it was a UFO. The UFO was photographed on the iPhone. そしてその翌月、2019年10月のことです。横浜での勉強会の席で奇妙な物体が5階の部屋の窓の外を横切るのを7、8人の人たちによって目撃されました。その様子は iPhone に撮影されていました。 It was April 2020. It was when I was taking a selfie of my video diary. This time a video cameraRecorded these objects and that I judged to be small UFOs flying around in my study more than 40 times over 40 minutes. 2020年4月のことです。私がビデオ日誌を自撮りしていた時のことです。今度は私の部屋の中を小型の UFO と私が判断した物体が40分間にわたり40回以上飛び回るのがビデオカメラに収録されていました。 Furthermore, in 2021, a video camera recorded objects that I judged to be similar small UFOs flying around 40 times or more over a 30-minuteperiod. さらに2021年、同じように小型の UFO と私が判断した物体が30分間にわたり40回以上部屋の中を飛び回るのがビデオカメラに収録されていました。 These above are very mysterious incidents that happened around meHowever, it was a 1996 Space Shuttle Columbia that connected these incidents. It was when astronauts tried to experiment with spacewalk during the STS-80 mission. Strange objects were photographed inside and outside the space shuttle. Linear UFOs that flew around the shipOn the left. The right one is a donut-shaped UFO that flew around the ship. 以上が私の周辺で起きた大変不思議な事件ということになりますが、こうした事件をつないでくれたのが1996年のスペースシャトルコロンビア号ということになります。 STS-80 ミッションの中で宇宙飛行士が宇宙遊泳の実験をしようとした時のことです。そのスペースシャトルの内外で奇妙な物体が撮影されました。左が船内を飛び回る船上の UFO、 右が船内を飛び回るドーナツ型の UFO です。 When you take the above cases as
points, you can say that these points are connected or linked by lines. 1. Red mysterious light incident and white mysterious light incident in link. 2. Golden mysterious light incident in link. 3. Green donut-shaped UFO incident in link. 4. Donut-shaped UFO taken from the Columbia in link. 5. A linear UFO that depicts a jagged wake taken on the Columbia in link. 以上の事件を点とするなら、これらの点は線でつながっているのがわかります。1. 赤い開口事件と白い開口事件。 2. 黄金色の開口事件。 3. 緑色のドーナツ型 UFO 事件。 4. コロンビア号から撮影されたドーナツ型の UFO。 5. コロンビア号の中で撮影されたギザギザの鉱石を描く線状のUFO です。 So, I have to tell you now an important fact here. Regarding the above incidents, I mean that they all happened while I was talking about Martian Igiki. Except for September 2019, these happened at every momentWhen I happened to be talking about Martian Igiki. In September 2019, I was talking about the Martian Igiki from the beginning to the end, or in the seminar. ここで一つの重要な事実を皆さんに話さなければなりません。以上の事件についてですが、私はどの場合も火星人イギギの話をしているときに起きたということです。2019年の9月を除いてどの会場でもたまたま火星人イギギの話をしているときにこうした事件が起きました。2019年9月のときは最初から最後までずっと火星人イギギの話をしていました。In other words, I, Hiroshi Hayashi, decided that these incidents were deeply related to Martian Igiki based on these facts as here I have explained. And on the other hand, Area 51 has been determined to be the Earth base of Martian Igiki by me, both now and in the past. Needless to say, number 51 in Area 51 means Mars according to Jewish gematria. つまり、私林博士はこれらの事件はこうした事実から火星人イギギと深く関係していると判断しました。そして他方でエリア51は今も昔も火星人イギギの地球基地であると判断しています。言うまでもなくエリア51の51はユダヤのゲマトリア、暗号によれば火星を意味します。 In this way, a series of incidents were connected or linked by lines. In other words, I, Hiroshi Hayashi, decided thatIt was Martian Igiki who caused this series of incidents. Each case is explained in detail in another place, so please come and see my videos from Hiroshi Hayashi's website. You are always welcome, and thank you very much. こうして一連の事件が点と線となり、線でつながりました。つまりこうした一連の事件を引き起こしたのは火星人イギギであると私林博士は判断しています。
なお、それぞれの事件については別のところで詳しく説明していますので、林浩氏のホームページよりどうかそちらをご覧になってください。ありがとうございました。浩氏林、浜松シティジャパン。もう一度結論部分をおさらいしておきます。左上一番をご覧ください。2018年の赤い開口事件、そして白い開口事件はですね、高級隊が勉強会の場を動き回ったという点でつながっています。そしてそれがですね、私は同じ物体と考えてますけども、特に熱海海で目撃された白い高級隊はですね、2020年の4月に私の書斎の中を飛び回った物体と線でつながります。2番がそれになるわけですね。そしてその高級隊事件はですね、3番へとつながっていきます。2019年の9月にですね、緑の高級隊がやはり勉強会の席で動き回ったということになります。こうして高級隊、高級隊、高級隊でつながるということですね。で、念のためにですね、2番の写真を見てください。中心にその物体がありますが、この写真ではやや分かりにくいんですけども、この中心に浮かんでる物体はですね、別の動画で大きく拡大してみるとですね、中心部がやや緑になっているのが分かります。こうして緑、緑でつながります。そしてその流れといいますか、そのつながりの中で、この高級隊とですね、4番を見ていただきたいんですけども、STS-80 コロンビア号のいわゆるスペースウォークミッションの中で撮られた4番の UFO と形が一致するということです。ただ4番の方はですね、色は分かりませんけれども、私は中心部は緑であったと判断しています。こうして3番と4番がつながります。そして4番と5番はですね、4番はコロンビア号の、外で撮影された UFO ということになります。5番はですね、スペースシャトルの、貨物室だと思われますけれども、内部で撮られた写真です。で、5番の方はですね、ギザギザの線のようになっているわけです。この
ギザギザの線5番とですね、そして6番を見比べてみてください。私の主音器の表面に映ったラインと一致していくわけです。こうして点と点がですね、線でつながっていきます。まあ、4番と5番は STS80 ミッションの中で撮られた動画であるということですね。そして5番と6番は線上の、つまりは線の形をした、まあ、あるいはですね、超小型で、まあ、高速回転しながら飛んでいると私は判断してますけども、光の線ではないですよね。カメラにその速さが捉えられるということは、まあ、それよりも遅いということですから、光ということはありえないわけです。こうして5番と6番がつながり、そしてそのラインがですね、2020年の10月、一番右の7番へとつながっていくわけです。拡大してみると、これらの2つの線は全く同じであることがわかります。となるとですね、右上のですね、横浜で、まあ、皆さんが目撃なさいました UFO 事件は何かということになるわけです。でその右上の下はですね、ブッシュマン氏がエリア51で、まあ、撮った写真です。そしてブッシュマンはですね、死の得証言でこれはエイリアンのクラフトであると証言しています。その形とその横浜のね、勉強会の席で現れた UFO の形が一致するわけです。じゃあなぜここでエリア51の UFO なのか、なぜ横浜海でこのような物体が窓の外を横切ったかということになるわけです。他の、まあ事件とはですね、話が違うじゃないかということになるわけです。つまり他の事件はですね、全て、まあ、私の書斎にで現れた UFO は別としてですね、私が異議の話をしているときに起きた事件です。ただ2019年の、9月の場合はですね、最初から最後まで異議の話をしていましたから、まあ、ある意味で当然だったということになるわけですけども、なぜということになってくるわけですよね。で、右のその上のその火星で撮られた写真イコールエリア51ということになるわけですけども、エリア51の51は火星ということになるわけです。そして火星人イギギとつながっていくわけです。つまりこれらの事件すべてがですね、つまり勉強会で起きた事件、そして私の書斎で起きた事件、3回にわたって私の部屋で、まあ、その小型の UFO が飛び回るという事件が起きたわけですけども、これらすべての事件がですね、つまりは火星人イギギと関係していたということになります。つまり私の結論はですね、こうした一連の事件は火星人イギギによって引き起こされたものであるということになります。さらに今日は収録しませんでしたが、2019年の12月にですね、同じく岐阜での勉強会の場でですね、私とワイフの背中側にですね、六芒星、つまり三角形が2つ組み合わさった黄金色の巨大な形が現れ、それを目撃なさった方もいらっしゃいます。六芒星イコール火星のシンボルマーク説 by 林博氏へとつながっていきます。関係があるのかないのか、つまり六芒星は火星人のシンボルということになるわけですけども、そのシンボルマークが2019年の12月、やはり勉強会の席で現れたということです。まあ、ダメ押しということになりますが、この部分は一応ここではペンディングイコール参考までにということにしておきます。 Bye for nowSame green sphere or a ball-like light together with my wife at the study session in September 2019 when several other attendants witnessed strange green flashlights appearing around my face. There is no reason why I should doubt my wife's confession. Today's video is a reporting video about these incidents.I, Hiroshi Hayashi, understand that Suzuki S-san's testimony is very credible, high enough to believe, so I hope everyone will see the video diary again
A video diary created just after that incident. I thank you very much. 2019年12月22日、岐阜市でのセミナーの席でこんな事件が起きました。私の講義が終わり、雑談会が始まった時のこと、鈴木 S さんが私の背後で黄金色の三角形を目撃しました。その三角形はしばらくすると逆さまになり、続いて今度は2つが重なり六芒星になったというのです。それが 1,2 分の間に起こり、もう一度最初から繰り返し、そしてこの六芒星は消えたというのです。目撃したのは S さんだけでした。で、目撃した方が今回は鈴木 S さんだけだったということで、私も事件として取り上げるほど大きな事件ではないと判断しましたが、その鈴木 S さんは2019年9月の勉強会の席では、私の妻が目撃したのと同じ緑の球体の光を目撃していました。他にも5、6人同時刻に緑の怪光が私の顔面で現れたり消えたりしたのを目撃していました。今日の動画はその報告動画ということになります。鈴木 S さんの証言は信憑性が高いということで、改めてその後に制作したビデオ日誌をここに皆さんにご覧いただきます。広志林浜松シティジャパン。Video Diary, December the 30th, 2019, by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Video 日誌2019年12月30日、林博士です。こんにちは。去る2019年12月22日、岐阜市のですね、JR 岐阜駅の近くの会館で、勉強会を開きました。その会場でですね、奇妙な現象が起きたということです。その報告を最初にします。で、今ご覧いただいているのがその報告ということになるわけですけども、私とワイフがですね、前に座って話しているときに、その背景に大きな三角形が現れたというわけです。で、これは何かということなんですけども、実はこの話というのはですね、岐阜県可児市在住の鈴木 Y さんからいただいたものです。で、ただ他に Y さん以外にね、目撃者の方って言いますか、それに気がついた人がいなかったという点でですね、鈴木 Y さん一人だけということになりますので、一応報告ということになりますが、しかしここで重要なことはですね、その信頼性、信憑性ということになるわけです。で、ここではですね、鈴木 Y さんは全く信用して良い方であると、私の立場で皆さんにそう申し上げるしかないと思います。後の判断は皆さんにお任せします。1 plus 1 equals 2, which is correct. But in my world, sometimes 1 plus 1 makes 10 or 100. For example, April the 14th, 2019. At a study session I held in Gifu City, Mr. F, who came from Mie Prefecture,witnessed a figure like a transparent human being. There were many other incidents on that day, but only Mr. F saw the invisible human figure. However, there was a
person who witnessed a similar figure at a study session I held in Yokohama City on December the 22nd, 2018. This is Miss T, who came from Tokyo. Here are the testimonies of Mr. F and Miss T, one by one. In other words, 1 + 1 = 2, which is correct, but sometimes 1 + 1 makes 10, or sometimes 100, or it may be 1 + 1 = real. This is what I feel when I listen to these two testimonies. First, please listen to Mr. F's testimony and then Miss T's testimony. A person who tells the truth has a unique way of saying it. I hope you can feel it in their voices. Thank you very much. 1たす1は2ですが、しかし私の世界では1たす1イコール10、あるいは100になることが時々あります。例えば2019年4月14日のことです。私が岐阜市で開催していた勉強会の席で、三重県からおいでになっていた F 氏が透明人間のような人影を目撃しました。当日は他にもいろいろな事件が起きましたが、その透明人間のような人影を見たのは F 氏一人だけでした。が、同じような人影を2018年12月22日に私が横浜で開いていた勉強会の席で目撃した人がいました。東京からおいでになっていた T さんです。ここに F 氏と T さんの証言を並べて紹介します。つまり1たす1は2ですが、時には1たす1が10になることがあります。あるいは1たす1が100、100の事実になることがあります。私は2つの事件を聞き比べながらそんなことを考えました。では最初に F 氏の証言、続けて T さんの証言をお聞きください。真実を語る人には真実を語る人独特の言い方があります。それを皆さんにも感じ取っていただければ嬉しいです。広志林、浜松シティ、ジャパン。It was April the 14th, 2019, around 2:35 p.m. when various strange phenomena occurred in the room of the study seminar I conducted. A small UFO appeared in the room, along with dazzling flashlights and a shooting light in the room. One of the attendees also witnessed something like a smoky, invisible man. But very fortunately, a part of the lights was taken by M. Miyuki-san's iPhone. I would like to introduce here in this video some of the lights that were captured at that time. And just on today, I will send her iPhone directly from M. Miyuki-san, so I decided to re-verify the original file. Also, please note that these lights are very similar to the light taken during NASA's Columbia STS-80 mission. The video is to be followed after this video of verification.2019年の4月14日のことでした。午後2時35分前後のことですが、私が主催している勉強会の会場で様々な
怪奇現象が起きました。部屋の中に小型の UFO が現れたり、眩しいばかりのフラッシュ光が光ったり、あるいは飛んだりしました。もやもやとした透明人間のようなものを目撃した人もいましたが、その一部を M みゆきさんの iPhone が撮影していました。ここに紹介するのはその時捉えた怪光の一部ということになります。今回その iPhone を M みゆきさんから直接届けていただきましたので、オリジナルのファイルからもう一度再検証し直してみることにしました。なおこの光は NASA のコロンビア号の STS-80 ミッションで撮影された光と酷似している点にも注意してください。その動画はこの動画の後につなげておきます。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。今録音が始まりました。はい先生、はい、じゃあもう一度最初から質問させていただきますが、はい、お名前を藤原さんという形で使わさせていただいてよろしいですか。はい、藤原と言います。はい、じゃあ率直に今藤原さんが最初に電話をする方なんですけども、はい、メールで3人の方から届き、1通は手紙で届いています。で、その内容については、明日か明後日、明日か明後日、美女大の方で発表するまでは、ここで、押さえておくと言いますか。皆さんにそれで影響を受けて、またその同じような話をする、ね、そうですね、そうですね。すると、はい、されると困るもんですから。はい。はい。それで、まあ、藤原さんの話に戻しますが、時刻は、1時間目は大雑把な話して、2時間目にこう、まあ、ですか、ダヴィンチと火星人の話をしたんですよね。はい。で、時刻的には、だいたい3次元目、1時、2時、3時と分けたときには、何次元目だったでしょうか。これがね、先生、それははっきり分からないんですけど、始まってからだいぶ経ってますので、はい。だいぶ経ってます。20分とか30分じゃないので、ああ、おっしゃってるような時間帯だと思うんですが。ああ、そうですか。はい。わかりました。ただ、他の方もその時間帯です。はい。私の場合もその時間帯なもんですからね。はい。それで、まず、メールでいただいた部分をそのまま読ませていただきますが。はい、お願いします。奥様のおっしゃる発光現象とは違いますが、はい、透明の何かの動くものが、講義中の林先生の体の横で、ふにゃふにゃと動いたように見えましたということなんですけども、はい、それ見えました。順番にお聞きしますが、透明の何かっていうのは、それは色はついていましたか。色はね、先生、これ、まあ、光といえば光るかもしれないけど、本当にその透明なんですよ。透明。透明だけど動くのが見えるんです、その透明の何かが。あ、そう。それで、はい、その動きっていうのは大きいものでしたか、小さいものでしたか。先生のお体の大体、そうですね、まあ40センチか50センチぐらいじゃないでしょうか。じゃあ小さいですか。しっかり。体ぐらい。はい、縦が1メートル前後で、横は40センチから50センチぐらいの幅だと思います。それで、その、ふにゃふにゃと、それで色はなかったわけですね。はい、透明だと思います。そうしたら、いわゆる画面が揺れると言いますか、よくあるように、なんて言いますか、どういったらいいかな、例えば、画面がその水面のように揺れるのか、それとも、ふにゃふにゃってのはどういう感じなんでしょうか。例えば、いろんな表現ができると思うんですけども、ざわざわとした感じなのか、それとも幽霊のようにふにゃふにゃと動くのか。ざわざわではないです。ふにゃふにゃです。ふにゃふにゃか。はい、はい。ふにゃふにゃ。ふにゃふにゃっていうのは、例えば、画面が歪むような。そうですね。はい。例えばよくセロハン、透明のセロハンが、ふにゃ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 っとこう動いてるような感じです。早いですか、小刻みですか、それともゆっくりですか。小刻みに近いですかね。ふにゃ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 っていう、そういう感じですね。輪郭はどうだったんでしょうか。輪郭はね、これ先生、張ってないがごとくのこの、円形というのか。円形だった。じゃあ全体の形は何、どんな形だったでしょうか。丸いのか四角いのか。そういう形じゃないんですよ。先生のお体の、右側ぐらいで。私の輪郭っぽく出てきたわけ。例えば、人の姿をしてたとか。まあ、透明人間が先生の後ろで動いてるような感じを受けましたね、言ってみれば。透
右側で、右側で、はい。私の右側ですね。はい、はい。藤原さんから見たら左側ですね。はい。先生のお体の右半身の方です。はい。それふにゃふにゃと動いた。はい。それは 何秒ぐらい続いたんでしょうか。3秒ぐらいだと思います。先生のお体の体幹部のあたりです。私の距離からはどれくらい離れてましたか。もうぴったりくっついてます。くっついて。はい。先生の、背面からこう、要は先生のお体の後ろ側で、右側後ろ側で動いてるような感じに受けました。見えました。写真をね、撮っておられる方がいらっしゃいましてね、まだその方、電話までしてないし、名前を出せないんですけども、Sさんっていう方なんですけども、ちょうどその時刻に写真を撮ってくださってて、その写真には、またなんですけど、イギリの話をしてるところなんですよ。はい、はい。で、第1回もイギリの滝に出て、そうでしたね。はい。第2回もイギリで、今度も2次元目から3次元目、2次から3次にかけては、はい、火星人とダヴィンチの回答、スケッチの話をしてるところだったんですね、あれ。はい。それがまたたまたま写真に写ってまして、その時に、はい、まあ、あるものをご覧になって、それをまあ、丁寧に、まあ、メモして、今日手紙が届いていたわけですけどもね。はい。で、まあ、話戻しますが、透明の何かの動くものが講義中の林先生の体の横で、ふにゃふにゃと動いたように見えました。このようにという部分が、どの程度その、革新的なのか。先生、見えたのははっきりしております。動いてるようにというようにです。見えたのははっきり見えてます。まあ、普通動いたように見えるというのは、目の錯覚も含めてという意味もありますよね。例えば、何か、いや目の錯覚って目の錯覚ではないと思いますよ。それでその、うにゃうにゃっと動いて、何秒ぐらいで消えたんですか ?2、3秒ですね。だから、透明人間が見えるのもおかしいんですけど、まあ、サランラップのようなものが、ふわふわふわっと、うにゃうにゃっと動いて、2、3秒で消えたんです。それは藤原さんの言葉として、ごめんなさい、録音してるもんですから、私どもちょっと緊張して、かしこまって話してますけども、はい、その、断言できるものなのでしょうか、それとも、ひょっとしたら気のせいだったかもしれないというような曖昧なものだとしたら、それを例えばね、レベル的に確認したんですけども、藤原さんの、正直に似てますか。はい。藤原さん自身の心に誓ってという言い方は私たちことは失礼なんですけども。いえいえ、わかります。断言できる、レベルです。わかりました。はい。じゃあ、ここで一応、録音は止めますが、はい。他の後ね、二人、私のワイフも含めて、もう一人と、で、藤原さんと、S さんという方と、はい、もう一人ね、実はね、私打ち明けた人がいましてね、はい、月曜日の夜写真を届けてくれたんですよ。はい。実はその写真に写ってたものが全くワイフが見たものと同じものであったということなんですね。ああ、そうですか。S さんはまたその、はい、また今だし話していいか了解もらってないもんですから、はい、この後電話して、証言を取ってということを考えてますが、一応ここで止めさせていただいて、はい、それで後日また電話して取材させていただくことがあるかもしれませんけども、はい、よろしいですね。はい、すみません、どうもありがとうございました。じゃあ一応ここで録音は止めます。ビデオダイアリー July the 17th 2021 by 広志林 Hamemet City Japan ビデオ日誌2021年7月17日林広志です。こんにちは。横浜 UFO 事件と同じ頃2018年の12月ですのことですけども、横浜での勉強会の席でもう一つ別の大変不可解な事件が起きていました。で、その事件について、当日勉強会に参加してくださいました立花圭さんの証言をいただくことができましたので、その証言をそのまま皆さんにお届けします。なお背景の画像は2019年10月27日
横浜勉強会で起きた UFO 事件ということになります。まあ、この日ですね、私たちが判断したところですね、まあ、窓の外を横切ったのは UFO であるということなんですね。まあ、この事件とは別に、それに先立ってですね、ちょうど10ヶ月ほど前ですか、2018年の12月、同じ会場で、まあ、勉強会を開いているときにですね、立花圭さんがですね、大変奇妙なものを目撃なさっておられました。ではその証言をそのままお聞きください。題して、横浜金ゴン事件です。では今日はこれで失礼します。バイ。今録音入りました。こんにちは。はい、ですね、掲示板への書き込みありがとうございました。で、お名前を出していいってことだもんですから、立花さんというふうにお読みいたし、お読みというか、呼ばせていただきます。それで、横浜勉強会で、先ほどちょっと話した範囲の話では、横浜勉強会の向かって右側の方にですね、何かしらこう透明人間のような、ただ輪郭は全くの透明じゃなくて、輪郭がやや分かる程度の透明型の、まあ、人がそこに立っていたという話で、話を進めさせていただいてよろしいでしょうかということなんですけども。はい、そうです。で、身長はいかがでした？記憶の方で今思い出していただいて、例えばホワイトボードはあれが1メートル50センチぐらいの高さだったと思うんですけど、私の背よりももっと高いから、私が立って、それから20、30センチ高いという感じだもんですから、まずその、物の形をね、順番に聞いていかなきゃいけないんですけども、はい、立花さんがご覧になったのは、はい、その輪郭を見られたわけですか？はい、最初に、多分カーテンを背景に立っていたと思うんですが、その、ちょっとよくわからないものが、なんかカーテンがこう歪んでるように見えたので、なんだろうと思ってこう見ていくと、その輪郭がちょっと分かってきたって言いますか。で、まあ、体の中は透明なんですけど、輪郭がちょっと濃い透明っていうか、白っぽいまではいかないんですけど、その水のような感じでゆらゆらしてたと。そうですね。よく見るとっていう感じですね。はい。なるほど。それでその掲示板の方には、ウルトラマンのカネゴンのような形っていうふうに書いてあったんですけども。はい。頭が UFO の形していて、人間、下が人間の形をしているわけですよね。そうです。それで、カネゴンはカタツムリみたいに目玉が飛び出てると思うんですけど、目玉の部分はなくて、頭が UFO みたいな形でした。体もあった。はいはい。あ、そう。それは横浜会は前には何回か2回、2、3ヶ月おきに1回ぐらいずつやってたんで、私たちがその UFO っていうか、私見なかったんですけども、写真の方見られたのは2019年の10月27日だったんですよね。はい。で、その前の回か、その前の前の回くらいで、立花さんは見られたということなんでしょうかね。はい、ただおそらく2018年の終わりかだったと思うんですけど、12月だったと思うんです。ああ、大体それくらいだったと思います。はい、それで、その時も最初の頃、あの時は多かったんですよね、確か。30人くらいいらっしゃったと思うんですけど、はい、竹村さんはどのあたりに座っていらっしゃったんですか？はっきりしてないんですけど、右の前の方だったと思うんですけど。ああ、そうですね。そこでね。はい。それで、立花さんが見られたその物体か人影がするわかりませんけども、はい、時間的には何分ぐらい、あるいはどれくらい見られていたというような記憶でお持ちでしょうかということなんですけども。なんかそれを見てるとちょっとぼーっとしちゃっていて、はっきりはわからないんですが、多分先生の説明されていた間ぐらいはいたので、短くても15分から長かったら30分ぐらいはいたような気が。ああ。それで私がモニターを使って喋っているとなると、あれカーテンを閉めてたと思うんですよね。はい。暗い部屋だったと思うんですけども。
そういう部屋の中でそれが そこに あったのあったとかいたって言ったらいいのかな。あのそうなんです、はい、あのそれでまあ身長を先ほどちょっと聞いた感じでは、今主人にカーテンの前に立たせて同じような状況にしましたら170センチぐらいだと思いますよ。大きいですね。はい。あ、そう。いやね、その、なぜ、その事件が、掲示板の方に書いてあることが気になったかというと、先ほどちょっと言いましたように、2019年の4月に、三重県の S さんという方がね、勉強会の席でやっぱり似たようなものを見られて、私の説明の中、私に説明、私にね、絵の説明の中で、やっぱりプレデターの映画みたいだったということをおっしゃったわけですよ。はい。で、先ほど滝村さんも、プレデターみたいだったというふうに、プレデターの中に出てくるエイリアンみたいだったとおっしゃったもんで、それが第一点引っかかったという点と、もう一つは2019年の10月27日の件ですけど、これは誰にも話してないというか、私とその方の個人的な対話で終わってしまったんですけども、あの日ですね、UFO らしきものが窓の外を横切ったわけですよね。はい。その時のことなんですけども、それに先立ってね、会が始まって間もなくのことだったんですけども、向かって一番左側のカーテンと壁の隙間のところで、それが自然にゆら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 と揺れて、それでその風もないのにどうして揺れるんだろうっていうふうにして見ておられた方が一人いらっしゃったわけですよ。で、途中で一回休憩時間になった時に、どうして揺れたんだろうってことで、前の方に出ておいでになられましてね、そのカーテンの中を一生懸命確かめておられました。はい、その方は大変な、方でして、ご職業は今ここでは明かせませんけども、大変な方だったということで、いわゆるそうしたその証言とまたそこでちょっと一致すると言いますかね、立花さんから今いただいた証言が何かしらこう、一致していくというか、符合性を持っているというかね、つながりがあるように感じたもんですから、詳しくもう一度聞きますけども、それは現れた時は、じゃあ立花さんはそれが何であるかということは分からなかったわけですよね。あ、分からないです。はい。で、輪郭は今記憶の中にあります。はい、はい、頭が UFO みたいで、はい、でか下は、ちょっと鎧っていうか、ごつい印象で、斜めになんか軍人のような雰囲気で立っているなと私は思ったんですが、または帽子をかぶっていたのか、それとも UFO の形をしていたかということなんですけども、カネ君っていうのは、はい、本当に UFO を頭に乗せてるような感じ、はいはいはい、怪獣っぽい人なんですけども、はい、ずっとそこに立っていたということですか。そうですね、はい。で、体はこう人間っぽいんですが、ちょっとこう、なんでしょう、中世の鎧みたいのを着ているような、こう、がっちりした印象、人間に比べるとっていう感じなんですけど、それとやっぱりポイントは透明部のその雰囲気なんですけども、水のようにゆらゆら揺れていたと。はい、そうです、はい。その揺れ方って言っても、ゆらゆらしても、そのぼんやりとか、さわさわとか、ざわざわとか、いろんな表現ができると思うんですけども、立花さんがご覧になった時には、いわゆる輪郭は先ほどちょっとおっしゃってくださったように、やや濃い、はい、濃いって言いますか、輪郭と分かるような輪郭であったということですかね。それとも空間との境目がよく分からないような輪郭であったかってことなんですけども。空間との境目はくっきり分かるんですが、色がついているというわけではなく、本当に空間が歪んでいるから分かるみたいな感じなんです。場所は、ホワイトボード、あそこはいつもホワイトバードボードは向かって右側の端に斜めに立てかけてあって、中央にですか、あって、そこの中央に私が座るということで会をいつもやってたんですけども、はい、その人影というのは向かって右側の端っこですか、それともホワイトボードの近くですか、それとも もっと水の方だったんでしょうか。ホワイトボードにはかかっていなかったので、右の端の方だと思います。あ、そう。M さんには先ほど電話したんですけど、前から電話してるんですけどもね、M さんということは書いてあったんで、その件じゃなかったんですけども、1ヶ月ほど前にはやっぱり一度電話してみたんですけども、他の方が出られたもんですから、
まあ、今日もね、あの三拝見見て、M さんの電話番号が分かったもんですから、電話しようと思って、先ほどしたんですけどもね、出られなかったということで、まあ、そのままになっていますけども、M さんのことはご存知ないですよね。まあ、写真、ビデオ、なんか、スマホで撮っておられた様子だったっておっしゃったもんですから。前は、同じ、ちょっとグループチャットみたいのをしてたんですが、私、ちょっと、見られない間に M さん抜けられてしまったようで、で、他の方に聞きましたらいつも iPad とか携帯で録画してたから撮ってるんじゃないかなっていうので、なるほど、あ、そういうことか、はい、はい、お電話番号とかは分かりますか？あ、全部は分かってるんですけどね、申し込みの時に、はい、K さんが住所とか撮っておいてくださったもんですからね、はい、今立花さんのこの電話もですね、それで電話番号が分かったという感じです。私の申し込み書の方に電話番号書いてなかったもんですからね、はい、K さんが残してくださったメモの方で電話をさせていただいてるんですけど、話戻しますと、それがその物体がそこにあ、物体というか人影があったということになるわけですけども、はい、何だと思います？私は立花さんに聞くのもなんですけども、まあ、僕は話を聞いて頭の中で想像はしてるんですけども、その割と薄暗い部屋だったと思うもんですからね、はい、放送だけで多分モニターを使っていたということになりますと、カーテンは閉めてたと思います。はい、ですから私はもう赤猫だと思ったので、まあ、宇宙人かはわからないんですけど、人間じゃないですわね、それ。上の人とかそういう感じか、人間では、人間ではないと思う。人間ではないと、はい。ねえ、ありえないし、他に後で話題になったり気がついたりした人っていうのは いないんでしょうか、話になったとか。ですね。K さんには話したんですが、K さんは、いや、もう、さっきのね、気づかなかったっていうことで、はい、で、他にもう一人二人仲良くさせていただいてる人はいるんですけど、もう話題に上ったことがないので。じゃあ、まあ一応その時の話を聞いたのは K さんだけということでしょうかね。そうです、はい。まあ、今度、まあそれは私のまでちょっとこう、なんて言いますか、確信が持てないというか、ただ、先ほど言いましたように、はい、つながりが出てきたもんですからね。あ、実際の人影、いわゆる透明人間と、それから10月27日に勉強会が始まった直後に、ある方がね、そこで何かを見られて、カーテンが不自然にわーって開いたり、閉じたりというふうに、風もないのに動いたということで、休み時間になるとなったと同時にね、前の方出てこられて、その、私にね、ここに何かいましたか、何か見ませんでしたかってことをおっしゃっておられました。はい、で、まあ、それはないと。そういう話をさせていただいたんですけどね。で、おかしいな、おかしいなってな風にして、顔をかしげて、窓は閉まってるしな、なんていう感じで、いぶかしがっておられたですね。かなり念入りに調べておられたんで、かなり気になったんだろうと思うんですけども、一人何かが現れた可能性はあるな。まあ、その時はそんなに思わないでね。まあ、その話はそのまま終わってしまって、今日に至るまで、初めて今日ね、その方の聞いた話を人に話したわけですけどもね。はい、で、幅はやっぱり人間の幅で1メートル70センチというのは結構大きいですね、私よりも。そうですね、はい、そうですね、はい。なるほどね、そういうことがあったということですね。で、はい、消えるときも、消えるときは見ておられませんでした？そうですね、いつ消えたのかちょっと、なんか記憶が本当に。あ、そう、ぼーっと消えたっていうのは、その、何か理由があると思います？とても立花さんは、まあ日常的に、まあ私もそう疲れてる時なんかで。いや、そんなことないです。いや、なんかそれに気がついた途端に、なんかちょっとぼーっとしちゃって、その時間経過とか、そのいつ消えたかとかが本当に曖昧になってしまってる感じですね。で、掲示板の方に書いてあったのでは、そのスマホだったかカメラを持っていたんだけども、はいはい、写真を撮る気は全く起きなかったというようなことを書いてらっしゃいましたけども、それはその通りなんでしょうか？そうなんです。私は UFO も見たことがないので、空を見ながら歩いているときに、UFO を見たらいつでも写真を撮るぞっていう気が増して、いつも過ごしているんですが、あの時はその目の前に変なものがいたのに、で、机の上に携帯を置いていたのに、全くその撮ろうという、もう思いが頭
に浮かばなくて、ただもう輪郭とかを一生懸命見ていただけで、で消えてからもその日撮ればよかったという考えも全く浮かばなくて、後になってから、あ、そういえば撮ればよかったとか思った感じでしたね。はい、それもね、実はね、私が2016年の今行くよう事件で外に行きましたよね。はいはい、でその時のことなんですけども、カメラを2台私ぶら下げてたんですよ、首に、はい、準備してましたからね。はい、でその時も私全然このカメラを追って写真を撮るという意識はなかったですね。本当にそうなんですよね。はい、それでそれがまずな、まあその時はもう私の方がショックで、まあ、そんなカメラで写真撮るなんて気は起きなかったというふうに自分で理解してたんですけども、はい、そうしましたら、こう、2019年に入ってから、はい、あれは、4月ですね、やっぱりね、部屋の前に、前方、左側の天井の境目に、半径というか一辺が40センチぐらいの真っ黒の物体、三角形の UFO がホバリングして事件が起きたんですよね。で、その時私ね、それを話してくださった、証言してくださった、鈴木 Y さんですよね。Y さんに後でやっぱり聞きまして、どうして写真を撮らなかったんですかって聞いたら、やっぱり全然撮る気なかったって言うんですよ。そうなんですよ。30分も見ていて、どうして写真撮らなかったんですかって聞いたら、はい、みんなも見てると思ったからっておっしゃったんですよ。それからその前の年、2018年の8月にはですね、白い高級隊が、熱海の会ですけども、部屋の前を左右に横切る事件が起きたんですよ。それも結構長い時間でしてね、全体で2、3分もふわふわふわをしてたのね。はい、で、その時に2人の方にどう一人の方は男性だったんですけど、どうして写真を撮らなかったんですかって聞きましたらね。はい、全然撮る気なかったって言うんですよ。そうなんですね。で、何をしてたんですかって聞いたら、私の行為の内容をメモしてたって言うんですよ。それで私、そんな時にメモしてる余裕があるんですかって聞いたら、しかし実際にメモを取ってましたって言うんですよね。で、もう一人の、先ほど N さんっていう女性の場合も、やっぱり、はい、M さんをね、触られたんですよ。会場でも立ったり座ったりで、ほらほらご覧なさいって言って、隣の人に声かけたりして、触られた瞬間を覚えてるんですよ。はい、私の方はなぜ理由がわからないもんですから、何かまずいことを言ったのかなと思ってその M さんを見てたんですけども、やっぱり写真を撮るということは全く考えていらっしゃらなかったみたいですね。そうなんですよ。でも特に私の年代ではないんですけどね、何でも写真撮るという習慣はね、はい、今の若い方はみんなもそういう写真撮るという習慣があるもんですから、どうして写真を撮らなかったのかなというふうには思ってました。そうなんですよね。まず不思議ですね。あれ本当に。なんかコントロールされてるから、もう、結論っぽくなっちゃって、それちょっとまずいと思うんですけども、はい、何かしらそういうその操作をなさっていたと考えてもおかしくはないし、またそういうふうに説明されても私は否定しないという立場でおかしいなっていうふうに思いますがね。一瞬だったら、ああ、撮ればよかったっていうのあると思うんですけど、ずっといたのに、なんで撮らなかったんだろうって本当に思う。私の場合もそう。ね、やっぱり緑の開口が出た時あるんですよ。2019年の9月にね、岐阜会で、はいはい。でね、緑の開口がね、ホバリングしてるんですよ。はい、前に。15分以上も見てるのよ。それを私の前に、なんでお前写真撮らなかったんだって聞いたら、全然そんなことを考えなかったって。じーっと見てたって言うんですよね。そうなんですよ。じーっと見てるしかないっていうか、じーっとは見てるんですけど、はい。なるほどね。わかりました。大変な貴重な証言で、今これで、立花さんと三重県の F さんとは接点はないはずですからね。いや、ないで、はい。それから、ワイフとのその話についての接点もないし、はい、それからその、いわゆる、まあ、横浜 UFO 事件2019年の10月27日の UFO 事件の時に前に出てこられていろいろ調べられた方との接点もないはずですからね。はい。それで気になって電話させていただいたわけですけども。じゃあ、ここで一度、録音は切りますけども、はい。後で切るから。まあ、要するに、それとなんか録音できないもんですからね。はい。ここで切らせていただきますけども、じゃあ、ここで切ります。で、切ったという話でオフレコになりますけども、はい。まあ、大変な経験なさってくださってありがとうございました。私、先生思ったのが、
が、あの横浜の窓の外に UFO が通ったじゃないですか。通った。これあの通ってますよね。あれがカメロンだと思うんです。でもあの足がない。いや見えるんです私には。ぼわっと下にね。いやなんかこう歩いてるじゃないですか。でも私もこれ見たのと同じなんだけどなと思ってはいたんですが、でも皆さん UFO。UFO だ、UFO だっておっしゃってるので、いや、UFO なのかなと。あの、確かに今、スーンと動いていって、左の方 の, あのカーテンの隙間でパッと出るんですけど、そこはご覧になりました？あ、そこまでは来てないかも。だから、あの、かなり早くスーンと動いていってるんですよ。まあ、それはカレモン説っていうのは新しく出てきたわけですけども。はい。あれは窓の外だったと思うんですよね。はい、窓の外です。で、私、主人も一緒にそれを見て、いや、胴体あるよねっていうふうに言ってて。ああ、なるほどね。僕はなんかこう、下へ吹き出してるのかなと思ったの。いわゆる煙のようなもの。いや、本当にあんな感じだったんです。それで、じゃあ、その、もう一度話戻してしまいますけども、その、立花さんがご覧になった、その部屋の右隅に見られたっていうのは、足もちゃんと見られたんですか？はい、足も、はい。見えました。はい。足も見た。はい。はい、足も手も、はい。手はあの曲げてました、伸ばしてました。本当斜めに軍人さんが立っているようにこうちょっと手に軽く肘が曲がってこうポーズをビシッと取ってるような。手は下ろしてるんですがこうちょっとギュって力が入ってるようなポーズで。あ、なるほどね。で、そのモヤモヤの向こうの、カーテンとかホワイトボードの外ですから、カーテンは見えたわけですか？見えてます、はい。透明ですね、やっぱりね。透明です、はい。じゃあ、その上表面のことを先ほどちょっと答えていただいてないんだけども、ざわざわした感じなのか、ゆらゆらなのか、あるいはざわざわも細かいざわざわなのか、ゆらゆらも、早いゆらなのか、その辺はどうなんでしょうか？輪郭は、こう、ちょっともやもやしてるんですけど、中はほとんど揺れてない。感じですね。ただ、周りの景色とよく見ると屈折率が違うみたいな感じで、その中でさざ波立ってるとかそういうことはなかったような気がするんですけど。先ほど、ここで途中で切りましてって言ったと、その後の話になってしまったわけですけども。はい。まあ、もう少しこう、置いてみます。置いてみるとか、まあ、これ私のビデオダイヤルで、発表することになってもよろしいでしょうかね。あ、大丈夫です。大丈夫ですか。はい。じゃあ最後に一言。これはまあ、こういう言い方するのは大変立花さんに対して失礼なんですけども、今、立花さんからお聞きした話はですね、ひょっとしたら、はい、私が間違ってるかもしれないっていうのは、例えば 0%。はい。0とします。絶対間違いなく見た点は100とします。はい。で、まあ、ひょっとしたら、なんかうとうとしてて間違ってるかもしれんっていうのは50としたら、はい、立花さん何点をつけられますか？100、絶対見てます。 100% です。間違いなく100って断言できますか？断言できます。150とかでも断言それはまあ ありがとうございました。これ大変貴重な、まあ、資料といいますか表現なもんですから、また今しばらく取っておいてね。それでその、はい、今までの私の経験からするとまたその後にいろんな事件が起きて後で繋がるということはよくあるわけですよ。はい。ですからその時また再度繋ぎ合わせ。土曜日午後5時11分です。
It was October the 27th, 2019, at the Yokohama study session, a small UFO crossed the outside of the venue window. The situation at that time was filmed in a video, and at that incident, I have often reported to you videos about it. However, at the same time, another incident was occurring in parallel with that incident. I call the case the Yokohama Monster Kanegon case. Keiko Tachibana-san was witnessing the monster. Keiko Tachibana-san will talk about the situation, how she saw it at that time as a witness. Thank you very much. 2019年10月27日のことです。横浜勉強会の席で小型の UFO が会場の窓の外を横切るという事件が起きました。その時の様子は動画に撮影されていました。またそれについての動画はたびたび皆さんに報告してきましたが、その時その事件と並行してもう一つの事件が起きていました。私はその事件を横浜モンスターカネゴン事件と呼んでいます。恵子立花さんという方がそのモンスターを目撃していました。その時の様子を恵子立花さんに証言者としてここで語っていただきます。広志林浜松シティジャパン。ビデオダイアリー、July the 17th, 2021, by 広志林浜松シティジャパン。ビデオ日誌、2021年7月17日、林広志です。こんにちは。横浜 UFO 事件と同じ頃、2018年の12月ですのことですけども、横浜での勉強会の席でもう一つ別の大変不可解な事件が起きていました。で、その事件について当日勉強会に参加してくださいました立花圭さんの証言をいただくことができましたので、その証言をそのまま皆さんにお届けします。なお背景の画像は2019年10月27日横浜勉強会で起きた UFO 事件ということになります。まあ、この日ですね、私たちが判断したところですね、まあ、窓の外を横切ったのは UFO であるということなんですね。まあ、この事件とは別に、それに先立ってですね、ちょうど10ヶ月ほど前ですか、2018年の12月同じ会場で、まあ、勉強会を開いている時にですね、立花圭さんがですね、大変奇妙なものを目撃なさっておられました。ではその証言をそのままお聞きください。題して横浜カネゴン事件です。では今日はこれで失礼します。バイ。今あの録音入りました。あのこんにちは。はい、ですね。掲示板への書き込みありがとうございました。で、お名前を出していいってことだもんですから、立花さんというふうにお読みいたし、お読みというか、あの呼ばせていただきます。それで、横浜勉強会で、先ほどちょっと話した範囲の話では、横浜勉強会の向かって右側の方にですね、何かしらこう透明人間のような、ただ輪郭は全くの透明じゃなくて、輪郭がやや分かる程度の透明型の、まあ、人がそこに立っていたという話で、話を進めさせていただいてよろしいでしょうかということなんですけども。はい、そうです。で、身長はいかがでした？あの記憶の方で今思い出していただいて。
例えば、ホワイトボードはあれが1メートル50センチぐらいの高さだったと思うんですけど、私の背よりももっと高いかな、私が立って、それから2、30センチ高いという感じだもんですから、まずその、物の形をね、順番に聞いていかなきゃいけないんですけども、はい、立村さんがご覧になったのは、はい、その輪郭を見られたわけですか。はい、最初に、多分カーテンを背景に立っていたと思うんですが、そのちょっとよくわからないものが、なんかカーテンがこう歪んでるように見えたので、なんだろうと思ってこう見ていくと、その輪郭がちょっと分かってきたって言いますか。で、まあ、体の中は透明なんですけど、輪郭がちょっと濃い透明っていうか、白っぽいまではいかないんですけど、そんな 水のような感じでゆらゆらしてたと。そうですね、よく見るとっていう感じですね、はい、なるほど。それでその掲示板の方には、ウルトラマンのカネゴンのような形っていうふうに書いてあったんですけども、はい、頭がUFO の形していて、人間下が人間の形をしているわけですよね。そうです。で、カネゴンはカタツムリみたいに目玉が飛び出てると思うんですけど、目玉の部分はなくて、頭が UFO みたいな形でした。で、体もあった。はい、はい。あ、そう。それは、横浜会は、前には何回か、2回、2、3ヶ月おきに1回ぐらいずつやってたんで、私たちが、UFO、てか、私は見なかったんですけども、シア人の方見られたのは、2019年の10月27日だったんですよね。はい。で、その前の回か、その前の前の回くらいで、立花さんは見られたということなんでしょうかね。はい、ただおそらく2018年の10月だったと思うんですけど、12月だったと思うんですけど、それくらいだったと思います。それで、その時も最初の頃、あのところは、あの時は多かったんですよね、確か。30人ぐらい、ね、30人ぐらいいらっしゃったと思うんですけど、はい、竹村さんはどのあたりに座っていらっしゃったんですか。はっきりしてないんですけど、右の前の方だったと思うんですけど。ああ、そうですかね。そこでね。はい。それで、立花さんが見られたその物体か人影がするわかりませんけども、はい、時間的には何分ぐらい、あれはどれくらい見られていたというような記憶でお持ちでしょうかということなんですけども。なんかそれを見てるとちょっとぼーっとしちゃっていて、はっきりはわからないんですが、多分先生の説明されていた間ぐらいはいたので、短くても15分から長かったら30分ぐらいはいたような気が。ああ、私がモニターを使って喋っているとなると、あれカーテンを閉めてたと思うんですよね、はい、暗い部屋だったと思うんですけども、はい、そういう部屋の中で、それが そこにあったのを、あったとかいたと言ったらいいのかな。そうなんです、はい。それで、まあ、身長を先ほどちょっと聞いた感じでは。今、主人にカーテンの前に立たせて同じような状況にしましたら、170センチぐらいだと思いますね。大きいですね。はい。あ、そう。いやね、なぜその事件が、掲示板の方に書いてあることが気になったかというと、先ほどちょっと言いましたように、2019年の4月に、三重県の F さんという方がね、勉強会の席でやっぱり似たようなものを見られて、私にね、絵の説明の中で、やっぱりプレデターの映画みたいだったということをおっしゃったわけですよ。はい。で、先ほど竹村さんも、プレデターみたいだったというふうに、プレデターの中に出てくるエイリアンみたいだったとおっしゃったもんで、それが第一点引っかかったという点と、もう一つは2019年の10月27日の件ですけど、これは誰にも話してないというか、私とその方の個人的な対話で終わってしまったんですけども、あの日ですね、UFO らしきものが窓の外を横切ったわけですよね。はい。その時のことなんですけども、それに先立ってね、会が始まって間もなくのことだったんですけども、向かって一番左側のカーテンと壁の隙間のところで、それが自然にゆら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 と揺れて、それでその風もないのにどうして揺れるんだろうっていうふうにして見ておられた方が一人いらっしゃったわけですよ。で、途中で一回休憩時間になった時に、どうして揺れたんだろうってことで、前の方に出ておいでになられましてね、その
カーテンの中を一生懸命確かめておられました。はい。その方は大変な、まあ、方でして、あの、ご一生懸命は今ここでは明かせませんけども、あ、はい、あの、大変な方だったということで、まあ、その、まあ、いわゆるその、そうしたその証言と、またそこでちょっと一致すると言いますかね、立花さんから今いただいた証言が、何かしらこう、一致していくというか、符号性を持っているというかね、つながりがあるように感じたもんですから、詳しくもう一度聞きますけども、それはあの、現れた時は、時は立花さんは、それがその、何であるかということは、わからなかったわけですよね。あ、わからないです。はい。で、輪郭は、まあ、ほん今、記憶の中にあります？はい。はい。頭が UFO みたいで。はい。でか、下は下は、ちょっと鎧を、鎧っていうか、あの、ごつい印象で、あの、斜めに、なんか軍人のような雰囲気で立っているなと私は思ったんですが。または、その、帽子をかぶってたのか、それとも UFO の形をしてたかってことなんですけども、カネホンっていうのは、あの、本当に UFO を頭に乗せてるような感じ。はいはいはい。はい、まあ、怪獣っぽい人なんですけども。はい。ずっとそこにいた立っていたってことですか。そうですね、はい。で、体はこう人間っぽいんですが、ちょっとこう、なんでしょう、中世の鎧みたいのを着ているような、こう、がっちりした印象。あ、人間に比べるとっていう感じなんですけど。それとやっぱりポイントはその、透明部のその雰囲気なんですけども、水のようにゆらゆら揺れていたと。はい、そうです、はい。その揺れ方って言っても、ゆらゆらって言っても、ぼんやりとか、さわさわとか、ざわざわとか、いろんな表現ができると思うんですけども、立花さんがご覧になった時には、その、いわゆる輪郭の、輪郭は先ほどちょっとおっしゃってくださったように、やや濃い、はい、濃いって言いますか、輪郭とわかるような輪郭であったということですかね。それとも空間との境目がよくわからないような輪郭であったかってことなんですけども。空間との境目はくっきりわかるんですが、あの、色がついているというわけではなく、本当に空間が歪んでいるからわかるみたいな。あ、そう。はい、場所は、あの、ホワイトボード、あそこはいつもホワイトバードボードは向かって右側の端に、斜めに立てかけてあって、中央にですか、で、そこの中央に私が座るということで会をいつもやってたんですけども、はい、その人影というのは向かって右側の端っこですか、それともホワイトボードの近くですか、それとも もっと端っこの方だったんでしょうか。ホワイトボードにはかかっていなかったので、右の端の方だと思います。あ、そう。M さんには、あの、先ほど電話したんですよ。前から電話してるんですけどもね。あの、M さんのことは書いてあったんで、その、まあ、その件じゃなかったんですけども、その、1ヶ月ほど前にはやっぱり一度電話してみたんですけども、他の方が出られたもんですから、あの、まあ、今日もね、あの、探してみて、M さんの電話番号が分かったもんですから、電話しようと思って、今、先ほどしたんですけどもね、あの、出られなかったということで、まあ、あの、そのままになってますけども、M さんのことはご存知ないですよね。まあ、写真、ビデオあるか、スマホで撮っておられた様子だったっておっしゃったもんですから。前は、あの、同じ、あの、ちょっとグループチャットみたいのをしてたんですが、私、ちょっと、あの、見られない間に M さん抜けられてしまったようで、で、他の方に聞きましたらいつも、あの、iPad とか、携帯で録画してたから撮ってるんじゃないかなっていう話で。あ、なるほど。あ、そういうことか。はいはい。あ、あの、お電話番号とかは分かりますか？あ、全部は分かってるんですけどね、あの、申し込みの時に、はい、あの、Kさんが、あの、住所とか、あの、データを取っておいてくださったもんですからね、はい、今、あの、立花さんのこの電話もですね、それで電話番号が分かったという感じです。私の申し込み書の方に電話番号書いてなかったもんですからね、はい、あの、Kさんが残しをさせたメモの方で電話をさせていただいて、話戻しますと、それがその物体のそこにあ、物体というか人影があったということになるわけですけども、はい。何だと思います？私、あの、立花さんに聞くのもなんですけども、まあ、僕はあの話を聞いて頭の中で想像はしているんですけども、その、割と薄暗い部屋だったと思うもんですからね、はい、放送だけで、あの、多分モニターを使っていたということになりますと、カーテンは閉めてたと思います。はい。ですから私はもう、あ、カネゴンだと思ったので、まあ、宇宙人かはわからないんですけど、人間じゃないですわね、それは。上の人とかそういう感じかな。人間じゃないと。人間ではないと、はい。ねえ、あ、あり
れないし、他に後で話題になったり気がついたりした人っていうのは いないんでしょうか、話になったとか。ですね、K さんには話したんですが、K さんは、いや、もう、さっきのね、気づかなかったっていうことで、はい、で、他にもう一人二人仲良くさせていただいてる人はいるんですけど、もう話題に上ったことがないので、じゃあ、まあ一応その時の話を聞いたのは K さんだけってことでしょうかね。そうです、はい。まあ、今度、まあ、それは私のまでちょっとこう、なんて言いますか、確信が持てないというか、ただ、先ほど言いましたように、つながりが出てきたもんですからね、はい、実際の人影、いわゆる透明人間と、それから10月27日に勉強会が始まった直後に、ある方がね、そこで何かを見られて、カーテンが不自然にわーっと開いたり、閉じたりというふうに、風もないのに動いたということで、休み時間になると、なったと同時にね、前の方出てこられて、その、私にね、ここに何かいましたか、何か見ませんでしたかってことをおっしゃっておられました。はい。まあ、それはないと。そういう話をさせていただいたんですけどね。で、おかしいな、おかしいなってな風にして、顔をかしげて、窓は閉まってる、しまわなんていう感じで、いぶかしがっておられたですね。かなり念入りに調べておられたんで、かなり気になったんだろうと思うんですけども、やっぱり何かが現れた可能性はあるな。まあ、その時はそんなふうに思わないでね。まあ、その話はそのまま終わってしまって、今日に至るまで、初めて今日ね、その方の聞いた話を人に話したわけですけどもね。で、幅はやっぱり人間の幅で、1メートル70センチというと結構大きいですね、私よりも。そうですね、はい、そうですね、はい。なるほどね、そういうことがあったということですね。で、消える時も、消える時は見ておられませんでした？そうですね、いつ消えたのかちょっと、なんか記憶が本当に。あ、そう、ぼーっとしてたっていうのは、その、何か理由があると思います？とても立花さんは、まあ、日常的に、まあ、私もそう疲れてる時なんかで。いや、そんなことないです。いや、なんかそれに気がついた途端に、なんかちょっとぼーっとしちゃって、その、時間経過とか、その、いつ消えたかとかが本当に曖昧に。なってしまってる感じですね。で、掲示板の方に書いてあったのでは、そのスマホだったかカメラを持ってたんだけども、はいはい、写真を撮る気は全く起きなかったというようなことを書いてらっしゃいましたけども、それはその通りなんでしょうか？そうなんです。私は UFO も見たことがないので、空を見ながら歩いているときに、UFO を見たらいつでも写真を撮るぞっていう気が増して、いつも過ごしているんですが、あの時はその目の前に変なものがいたのに、で、机の上に携帯を置いていたのに、全くその撮ろうという、もう思いが頭に浮かばなくて、ただもう輪郭とかを一生懸命見ていただけで、で、消えてからも、その日撮ればよかったという考えも全く浮かばなくて、後になってから、あ、そういえば撮ればよかったとか、思った感じでしたね、はい。それもね、実はね、はい、私が2016年の今行くよう事件で外に行きましたよね。はい、はい。で、その時のことなんですけども、カメラを2台私ぶら下げてたんですよ、首に。はい。準備してましたからね。はい。で、その時も私、全然このカメラ、追って写真を撮るという意識はなかったですね。本当にそうなんですよね、はい。それで、それがまず、まあその時はもう私の方がショックで、まあそんなカメラで写真撮るなんて気は起きなかったというふうに自分で理解してたんですけども、はい、そうしましたら、2019年に入ってから、はい、あれは4月ですね、やっぱりね、部屋の中央、部屋の前に前方左側の天井の境目に半径というか一辺が40センチぐらいの真っ黒の物体、三角形の UFO がホバリングして事件が起きたんですよね。はい、で、その時私ね、それを話してくださった、証言してくださった、鈴木 Y さんですよね。Y さんに後でやっぱり聞きまして、どうして写真を撮らなかったんですかって聞いたら、やっぱり全然撮る気なかったって言うんですよ。そうなんですよ。30分も見ていて、どうして写真撮らなかったんですかって聞いたら、はい、みんなも見てると思ったからっておっしゃったんですよ。ああ。その前の年、2018年の8月にはですね、白い高級体が、熱海の会ですけども、部屋の前を左右に横切る事件が起きたんですよ。それも結構長
い時間でしてね、全体で2、3分もふわふわふわしてたのね、はい、でその時に2人の方にどうして、どう1人の方は男性だったんですけど、どうして写真を撮らなかったんですかって聞きましたらね、はい、全然撮る気なかったって言うんですよ。そうなんですね。で、何をしてたんですかって聞いたら、私の行為の内容をメモしてたって言うんですよ。そして私、そんな時にメモしてる余裕があるんですかって聞いたら、しかし実際にメモを撮ってましたって言うんですよね。で、もう一人の、先ほど M さんという女性の場合も、やっぱり、はい、M さんはね、触られたんですよ。会場でも立ったり座ったりで、ほらほらご覧なさいって言って、その人に声かけたりして、触る瞬間を覚えてるんですよ。で、私の方はなぜ理由がわからないもんですから、何かまずいこと言ったのかなと思って、その M さんを見てたんですけども、やっぱり写真を撮るってことは全く考えていらっしゃらなかったみたいですね。そうなんですよ。で、まあ、特に私の年代ってのはないんですけどね、何でも写真撮るという習慣はね。今の若い方はみんなもそういう写真撮るという習慣があるもんですから、どうして写真を撮らなかったのかなというふうには思ってました。そうなんですよね。あ、不思議ですね、あれ。本当に。なんかここ、ここを撮るされてるって、結論っぽくなっちゃってる、それはちょっとまずいと思うんですけども、何かしらそういうその操作をなさっていたと考えてもおかしくはないし、またそういうふうに説明されても私は否定しないという立場でおかしいなというふうに思いますがね。一瞬だったら、ああ、撮ればよかったってあると思うんですけど、ずっといたのに、なんで撮らなかったんだろうって、本当に思って。私の場合もそう。あのね、やっぱり緑の開墾が出た時あるんですよ。2019年の9月にね、岐阜会で。はい、でね、緑の開墾がね、ホバリングしてるんですよ。はい、前に。15分以上も見てるのよ。それを私のワイフに、なんでお前写真撮らなかったんだって聞いたら、全然そんなことを考えなかった。じーっと見てたって言うんですよね。そうなんですよ。じーっと見てるしかないっていうか、じーっとは見てるんですけど、はい。なるほどね。わかりました。大変な、貴重な証言で、今、これで、立花さんと三重県の F さんとは接点はないはずですからね。いや、ないです。はい。それから、ワイフとのその話についての接点もないし、はい、それから、いわゆる、横浜 UFO 事件2019年の10月27日の UFO 事件の時に前に出てこられていろいろ調べられた方との接点もないはずですからね、はい、それで気になって電話させていただいたわけですけども、じゃあここで一度録音は切りますけども、後で切るか、まあ要するにそれで何か録音できないものですからね、はい、ここで切らせていただきますけども、じゃあここで切ります。で、切ったという話でオフレコになりますけども、はい、大変な経験なさってくださってありがとうございました。私それで思ったのが、横浜の窓の外に UFO が通ったじゃないですか。通った。これはどこに行ってますけど、私あれがカメロンだと思うんです。でも足がない。いや、見えるんです私には。ボワーッと下にね。いや、なんかこう歩いてるじゃないですか。でも私もこれ見たのと同じなんだけどなと思ってはいたんですが、でも皆さん UFO だっておっしゃってるので、いや UFO なのかなと。あの光がスーンと動いていって左の方 のカーテンの隙間でパッと出るんですけど、そこはご覧になりました？あ、そこまでは見てないかも。だからかなり早くスーンと動いていってるんですよ。まあそれはカレゴン施設っていうのは新しく出てきたわけですけども、はい、あれは窓の外だったと思うんですよね。はい、窓の外です。で、私、主人も一緒にそれを見て、いや、胴体あるよねっていうふうに言ってて。ああ、なるほどね。僕はなんかこう、下へ吹き出してるのかなと思ったの。いわゆる煙のようなもの。いや、本当にあんな感じだったんです。それで、じゃあ、もう一回話戻してしまいますけども、立花さんがご覧になった、その部屋の右隅に見られたっていうのは、足もちゃんと見られたんですか？はい、足も、はい。見ました。はい。足も見た。はい。はい、足も手も、はい。手は曲げてました、伸ばしてました。本当斜めに軍人さんが立っているように、こうちょっと手に軽く肘が曲がってこうポーズをビシッと取ってるような。手は下ろしてるんですが、こうちょっとギュって力が入ってるようなポーズで。あ、なるほどね。で、そのモヤモヤの向こうの、カーテンとかホワイトボーザーの外ですから、カーテンは見えたわけですか？見えてます、はい。透明ですね、やっぱりね。
透明です。はい。じゃあそのもう一回表面のことを先ほどちょっと答えていただいてないんだけども、ざわざわした感じなのかゆらゆらなのか、あるいはざわざわも細かいざわざわなのか、ゆらゆらも早いゆらなのか、その辺はどうなんでしょうか。輪郭はこうちょっともやもやしてるんですけど、中はほとんど揺れてない感じですね。ただ周りの景色とよく見ると屈折率が違うみたいな感じで、その中でさざ波立ってるとかそういうことはなかったような気がするんですけど、先ほどコメント途中で切りましてって言ったと、その後の話になってしまったわけですけども、はい。まあもう少しこう置いてみます、置いてみるというか、まあこれ私のビデオ代で発表することになってもよろしいでしょうかね。大丈夫です。大丈夫ですか。はい。じゃあ最後に一言。これはまあこういう言い方というのは大変立花さんに対して失礼なんですけども、今を立花さんからお聞きした話はですね、ひょっとしたら、まあ、私が間違ってるかもしれないっていうのは、例えば 0%、はい、例とします。絶対間違いなく見た点は100とします。はい、で、まあ、ひょっとしたら、なんかうとうとしてて間違ってるかもしれないっていうのは50としたら、はい、立花さん何点をつけられますか ?100、絶対見てます。100% です。間違いなく100って断言できますか。断言できます。150とかでも断言できます。それは、まあ、ありがとうございました。これ大変貴重な、まあ、資料といいますか、証言なもんですから、また今しばらく撮っておいてね、それで、今までの私の経験からすると、またその、後にいろんな事件が起きて、後で繋がるということはよくあるわけですよ。はい。ですから、その時また、再度、繋ぎ合わせ。土曜日。午後5時11分です。Ultraman is a fictional superhero in Japan and is the first superhero launched by the Ultraman series and by extension, Tsuburaya.Productions. And Kanegon is a kaiju or a Japanese hero monster that debuted in episode 15 of Ultra Q. Kanegon is one of the most well-known kaiju monster from the entire Ultraman series and an alien very similar toKanegon appeared in the Pascagoula River in Mississippi, USA in 1973. 日本のスーパーヒーローといえばそれがウルトラマンですが、そのウルトラマンに出てくるのがスーパーヒーローモンスター、それがカネゴンです。そのカネゴンに大変よく似たエイリアンが1973年アメリカのミシシッピー州パスカゴーラ川に現れていました。チャールズ・ヒクソンとカルビン・パーカー誘拐事件というのがそれです。広志林ハメメシティ・ジャパン。音声が聞きづらいので私の方でナレートします。船から降りてきた3人のロボットのような生物が調査のため船へ連れ去ったのです。光がどこから来るか確かめた。とても驚いた。連れて行かれる時は怖かった。しかしなぜか動けなかった。後に彼らが私たちに何かの薬を注射をしたのが病院の検査で分かった。彼らは私を角度16から45度の診察台の上に乗せた。私は天井を見ていた。二人を連れ去った生物は
人工的でした。人工知能のようなぎこちない動きをしました。そこへ外見と動きが異なる生物が現れ、カルビン・パーカーに近づきます。パーカーはその生物が女性だったと確信しています。中指以外は普通の手をしていた。中指が他の指より長かった。彼女の顔は普通で、目と鼻と口が耳があった。彼女は私の方をつかみつねった。おばあさんが孫をつねる感じだった。彼女の指も体温も何も感じられなかった。彼女は左手で私の顎をつかんだ。顎を下に引っ張り、他の2本の指を口に入れ、喉の奥にある喉鼻孔に指を伸ばした。鼻血が出て息が吸えなかった。だんだん恐ろしくなった。誘拐されていたからだ。彼女は引っ張った。そして頭の中で私に話しかけた。傷つけるつもりはないと。それは女性の声で英語だった。彼女は私から離れつぶやいた。そして私を連れてきた生物を呼んだ。その生物に腕をつかまれ、再び腕に注射をされた。すると気持ちが落ち着いた。そして川岸に戻された。パーカーとヒクソンの証言を聞くと、大半の宇宙人は危害を加えるためではなく、科学的興味から我々を誘拐すると分かります。当然誘拐された者は人間が遭遇した野生動物のように恐怖します。パーカーとヒクソンはその後保安官に保護された。恐怖の体験について質問を受けます。二人の会話を聞くために机にマイクを仕掛けた部屋に彼らを通した。私たち捜査官は部屋を出た。うまく騙せたなと二人が言うと思った。しかし言わなかった。話したら彼らが捕まえに来ると心配していた。信じられないよ。運が悪かったんだ。この世の地獄は見たと思ったが、こんなことになるなんて。しかし私たちを傷つけることもできたのに。彼らは傷つけなかった。警察署での録音を聞くと、二人は恐怖を感じながら話している。カルビンが話すのを初めて聞いたけど、彼は普通の人だった。その彼に異常な出来事が起きた。作り話ではない。この事件は信憑性が高い。結論ということになります。カネゴンです。このカネゴンに大変よく似たエイリアンがですね、アメリカのミシシッピに1973年に現れたということです。右はですね、これは再現動画ということになりますが、全体の流れからしてですね、かなり正確に、つまり目撃者の証言をもとにしてですね、正確に再現されたエイリアンということになります。で、頭の部分がですね、独特なといいますか、まあ、このような形をしているわけです。 UFO をですね、頭に乗せたような形、人影ということになります。まあ、エイリアンにも様々なタイプのエイリアンがいるということになりますが、日本のカネゴンに似ているというのはですね、大変興味深いと思います。 Bye for now.